遠くから強い吹雪のざわめきと長い鉄道レールの熱い絡み合いが俺の部屋を開け放って細皮むくコーヒーカップのかけら一つ一つを踏み寒いよう雪道で跳ね上がって振り返ってなあ月が帰っていったその形と完全な楕円と歌うこの内側のような曇った髪の毛の下時の回り気のある音たちさえもが通って何かの穴になったがその穴を塞いだ俺のめちゃめちゃの内臓の中いくつかの影が後ろ姿でよぎった誰が言えるそれほどでもなかったと大しけの荒い腰つきに酔っ払った俺の若さの貿易船の港でもなかったが熱い横腹を引っ張りながらラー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 と歌い続けて俺を見抜きもしなかったのはピアノを弾いて弾いてしまった俺の中輸送の見下してくれた一匹の目俺はそれは寒いアリスに連れ出し荒い培養しようとして川を越えて目は増え続けいつでも冬ではあったし暗かったが増え続けでも俺はそれをつばむことすらしなかった今でもそれは増え続けているだろうが誰もそこの上に立てはしないだろう足がぐちゃぐちゃになるからだ虫と鎖で暗闇を飼い鳴らしたこの部屋からまた一人出ていった緑色の興奮剤の真下雨の中目を背けようとした俺の腕に巻きついた腕をずっと伝って肩持ちにずっと向こうの青い空の下に見た爆発を噴火を雪崩をたくさんの肉がキラキラのどかに飛ぶのを叩くて吹き飛んだ幻をまっすぐ進む街の夢と直角に曲がれていく欲望をだらだら荒れ果てた肩を抜き出しにした時の真っ裸を音もなく切り取られた真空を見た虫と二人で飼い鳴らしたこの部屋からまた一人出て行った ただ恋を注ぐとすぐできる話について持ってるものを本気でしたい何度か日が沈んで偶然だったろうが戦い疲れた途端回り芸人の唇が切り取られそのまま投げ捨てられ道路を腹ばいになって張って抱きしめたかったが誰が逃げ延びたか夜が続いてその下で俺の静脈に新鮮な酒を注射した今思えば小さな音の髪の毛をつかみそんなに会いたいかっていうのは何の言葉だその日常の後彼女の鳴き声が夜を伸ばしてその向こうに月があって窓辺で俺はそれら全てに手を触れたがらなかったそしてもう一つの夜あの子は真っ白い傘の下に一人いて俺にはまだ手がなかったうちと二人で飼い鳴らしたこの部屋からまた一人出て行った俺の5月の中で遊んでくれないか俺のつむじに石を打った子供たちどこへ行ったもう一度この軒先に来てこの手のひらを打ってくれないか絹の枕を首に締めて秋晴れよりももっと深い瞳をして
ギスギスしたつま先をすぼめて、手に触れた牛乳のような星を切り裂いて、松井後ものた打ち回り一枚のゲビを見下ろして荷造りして、窓ガラスを3本人差し指で砕いて、それで顔を洗って湖に落ちて潜って水草を払って、一度も瞬きしないで出ていった。さあ今度は誰が出ていく。ビルの群れ立つ町々のまぶたに逆さづりされ、血しぶきで鳥のように飾り立てられた俺の抱きしめたかったたった一人の男、そいつのためになるのは、そいつのために鳴らすことができるのは、この町にではなくそっちの町にあるのかもしれないけど、よくは知らないが、あの青白い塔に組み立てられた時計だ。肉切れを投げして骨組みを折り曲げ、苦しまぎれに内臓を吐き、振り返って開きっぱなしの瞳が言う、お前だよ。血の気のなくなった祖は空を見上げる犬のように出て行け、お前だよ。この暗闇を開け放ってお前だよ。最後の一人最初の一人お前だよ、お前だよ、お前だよ。